アシスタントアルバイターゆうのです。世界さんにお願いされて今日からみんなで自己紹介ムービーをアップすることになったんだ。ゆうのたちもついにネットデビューだよ。ちょっと緊張するな。お、世界さんっていうのはゆうのたちゲーム開発会社ジャッジメントセブンの社長さんで、すっごいプログラマーさんで、とっても変態さんなんだ。それにゆうのがグレイトフルな言葉を言うと得点をつけてくれる、とってもいい人なんだよ。あ、これじゃあ世界さんの紹介ムービーになっちゃうのか。でもゆうのの自己紹介なんて何を言えばいいんだろう。あんまり変なこと言っちゃうとなんか恥ずかしいしな。ゆうのが恥ずかしく言っちゃうムービーなんて誰も楽しくないもんね。ゆうの、今のはなかなかグレイトフルなセリフだ。80点をやろう。おお、世界さんは喜んでくれたみたいだよ。この調子で張り切っていっちゃうよ。ジャッジメントセブンは新作ゲームワールドエンドヘブンの開発をスタートさせたんだ。でもそのゲームを作っている途中でユーノたちが不思議な現象、新世界体験をすることになっちゃって、それからはもう大変だったんだよね。浅草から出られなくなってお家には帰れなくなっちゃうし、陰獣ベロベロスっていう怪物さんに捕まってヌルヌルのぐちょぐちょにされたり、レイジ君がブラオ君になったり、お姉ちゃんがバラバラにされそうになったり、もう大忙しでゲームを作ってる場合じゃなくなっちゃったんだよね。でもジャッジメントセブンのみんなで力を合わせればどんなピンチも乗り越えられると思うな。ユーノもスペシャルブレンドのかき氷を作ってみんなを助けちゃうからね。ジャッジメントセブン、俺たちの世界は終わっている。ユーノたちのバーチャルがリアルを終わらせる。天然な世界が終わるまであと9日だよ。あ、ちなみにスペシャルブレンドのポイントはイチゴとメロンの割合が3対3なんだよ。ここだけの話だけどね。